おはようございます。アスカラでございます。本日の動画はですね、丸中さん来ております。もうね、大食いの方はみんな知ってると思うんですけれども、こちらのね、丸中さんの鶏料理がもうマジで絶品なんですよ。今回はね、こちらの撮影をお願いして、料理の方はこんな感じでございます。ちょっとお任せで鶏料理をいっぱい使ってもらったあのね、定食というかセットをね、作っていただきましたので、もうね、あったかいうちに早速食べ進めていこうと思います。それではいただきます。一品目に唐揚げでございます。いただきます。うまっ。うん、うまっ。うん、ジューシーでね、この柔らかさもめちゃめちゃすごいんだけど、下味ね、もうバランスがね、すごい程よいんですよ。何個でも食える、マジで。続いてこちらのね、お皿いきたいと思うんですけど、ハンバーグかなにチキンステーキと照り焼きですね。やっば、見た目、断面図はこんな感じでございます。マジでうまそう。やだっ、あ、うん、めちゃめちゃジューシーだね。ちょっとこれいっちゃおうかな。照り焼きちゃんでございます、これ。うまそう、うん、続いてこちらのメニューでございます。炭火焼きですね。うまいな。
すいません。ありがとうございます。お焼き鳥うまーす。まあね、焼き鳥の方も追加でいただきました。こんな感じのラインナップでございます。うん、焼き鳥はね、もう熱いうちに食わないといけないですよね。こんな柔らかいんですか、ハサミ。すごいですね、これ。みんな、ササミ嫌いな人好きになってくれます。別の部位なんじゃないかってぐらい、もう、ふわふわですね。全然違うよ、みんな、これ。うまい。そしたら、こちらもいっちゃいますか。丸中焼きっていうメニューらしいです。めちゃめちゃうまそう。丸中焼き、ご飯でもお酒でもバッチリですね。ご飯、すごく進む。うまそしたら続いてね、こちらのたたきもいっちゃいましょうか。どのメニューも味付けの濃さとか旨味もね、もうバッチリ。飲んでる時出てきたら酒止まんないですねこれはもうずっと飲んじゃいますね。丸中さんちのね、鶏はうまい。好きだしとは思えないぐらい濃度すごい。街中の鶏白湯のラーメンのスープなんかよっぽど濃そうだよこれ。あー、うまい。あー、まほんと丸中さんちのあのチーユ臭みないですね。ラーメンの時とかでもこのね、美味しいチーユがね、もう濃く入ってるんだけど全く嫌にならないの。本当にね、丸中さんちの鶏は最強にうまい。
これね、最後のメニューでございます。こちらでラストですね。つくねポン酢うまいですね、これごまの感じですね。ありがとうございます。ごちそうさまでした。ということでね、本当に丸中さん、まあいろんなねお店も食べてるんで、どこがってことは言いにくいけど、鶏肉料理界の中では僕の中ではナンバーワンのお店でございます。マジでそれぐらいうまい。もうね、お肉自体にうまみが強いので、どの料理を食べてもね最高にうまいです。かつ本当にね、調理自体もかなりそのお肉に合わせた程よいしょっぱみとか、ちょうどいい調味料の使い方をしているので、マジでこれもう最高でございました。はい。まあね、今日いただいたメニューの他にもね、いろんなメニューございますんで、ぜひね、あの関西の方に遊びに来た際には丸中さんでね、超絶品の鶏料理を食べてみるのもいいんじゃないでしょうか。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。この動画だったと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。改めてごちそうさまでした。ありがとうございます。最高にうまいですね。やっぱりうまいですね。なんだろう、全然違いますね、やっぱり。